股関節に問題を抱えている方は歩き方に要注意です。なぜなら歩き方で改善も悪化もさせてしまうからです。皆さんこんにちは、足の専門家中島武史です。今回は股関節に問題を抱えている方に対しての情報ですね。股関節が痛いだとか変形してるだとか、まあそういう方ですよね。結論から言ってしまうと歩き方の話になるんですけれども、歩き方と股関節の状態ってものすごく関係があるんですよね。これは生まれつき問題を抱えていようが、後天的に問題が発生していようが、どちらにしても歩き方というのはすごく重要になってます。ですから今回はそのあたりについて解説していきたいと思います。では内容です。まず、ゆるかかと歩きが股関節に良い理由についてですね。で、そして皆さんは具体的にどうすればいいのか。今回の動画をご覧になることで、あなたは股関節が悪い方がなぜゆるかかと歩きをするべきなのかを理論的に詳しく理解することができ、取り入れ方のまず第一歩目を知ることができるようになります。私は足の専門家であると同時に歩行指導や動作改善の専門家でもあります。私はできれば正しい健康情報、特に足に関しては誤解も多いので広めたいなと思ってこの YouTube を始めたんですが、こういった動画が拡散されて皆さんに知っていただくためには、皆さんが高評価ボタンとかチャンネル登録をしていただくのが YouTube 動画の拡散につながっているみたいなんですね。ですから動画をご覧になって、あ、いいなとか、これは多くの人が知ったらいいのになと思っていただいた方は、ぜひ高評価やチャンネル登録をよろしくお願いいたします。では、ゆるかかと歩きが股関節に良い理由なんですけど、まあ今もうタイトルでゆるかかと歩きがいいよって言っちゃってるんですけど、本当ゆるかかと歩き云々の前に、正しい歩き方というか負担のない歩き方が必要だという話についてちょっと説明をすると、股関節ってまず結構問題になるのが、先天的に問題がある人が結構多いんですね。球外形成不全って言って、この股関節ってカップとボールがあるんですけど、このカップが生まれつき浅くてはまりが悪い人なんていうのがちらほらおられるんです。そういう人は生まれつきだから仕方がないと考えたりするんですけれども、生まれつきの部分は仕方がないっちゃ仕方がないんですね。ただまあこれ手術もあるんですよ。ここのカップのところを延長する手術とかもあったりするんですが、ただ生まれつきであろうが後天的に問題が発生したのであろうが、股関節に負担のかからない使い方をするというのはどちらにしても必要だということですよね。これが結論なんですけど、だから私は生まれつきだから後天的にやったから、もしくは手術をしても大丈夫だから、どれにしてもそれ以上負担のかからないようなやり方をしとかないと、また同じように問題が発生したりすることがあるよ。それがすごくここで伝えたいことなんですよね。生まれつきのもんだったから手術をしたら全部終わるかというと、やっぱりその手術して延長した分はいけるんだけど、でもしくはその時点で歩き方に問題がなかった人はもうそれで問題が出ないんだけれども、大抵の場合、先天的であろうが後天的であろうが、問題抱えたり痛くなった人はそれをかばうような動きをしてるんですね。かばうような不自然な動きをしていって、先天の問題プラス後天の問題、後でやった問題の歩き方っていうのもくっついていってる場合が多いんですよね。後天的にやった人なんかもちろんもうほぼ歩き方の問題が大きいってことですよね。ですから今やってる歩き方自体に疑問を感じたりとか、大丈夫なのかなと思うというところから始めていってもらった方がいいですね。それはどんな人もできることなんでね。歩き方をできるだけ負担のないものにするというのはどんな人もやった方がいいし、どんな人もできることなんでね。でその中でも、ゆるかかと歩きがなぜ私が股関節の悪い人にいいよって言えるかというと、まあ、いろんな理由があるというか、まあ、一番まあ隠しの理由で言うと、ゆるかかと歩きというのは骨格構造上自然で一番負担のない歩き方だからという話になるんですけど、もっと股関節の悪い人に具体的な話でちょっと一つ例を挙げて説明すると、股関節が本当に悪くなった人っていうのは、夜寝るときね、仰向けで足を普通に伸ばして寝れなくなってくるんですね。これ今股関節悪い人は話聞いてたら、そうやねんっていうふうにおっしゃってると思うんですけど、うちに来てる感じのみんなそうです。とことん悪くなってくると、だんだん足伸ばして寝れなくなってきて、じゃあどうやって寝てるのって言ったら、みんな膝立てて眠るんですよね。膝立てると股関節がしんどくなくて寝れるようになるから、膝立てて寝るっていうことになってきます。でここに股関節がどうやったら負担がかかるかが現れてるんですけど、簡単に言えば伸ばす、もうちょっと専門的に言えば伸展する、伸ばして展開するが股関節に負担がかかるんですね。それに対して膝を立てたら楽ということは、逆に言えば屈曲すると股関節は負担が減るということです。だから膝を立てて寝たいわけですけど、これをじゃあ歩き方にそのまま転換して考えてみていただくと、地面を蹴って押し出すようにして膝を伸ばして歩くっていうのは、股関節もこれ伸展するわけですね。なんだったらまっすぐ以上にぐーっとこう伸びる形になりますよね。
で、これが股関節にすごく負担がかかるんですよね。で、それに対して私が提唱しているゆるかかと歩きというのは、膝を曲げて持ち上げる形で足を持っていくので、これは足をずっと屈曲して使ってるんですよね。言い方変えると、私の言ってるゆるかかと歩きは伸びるところないんですよ。ずっと膝も股関節もたわみがあるというか、伸びきらないで歩くんですね。だから分類で言えば屈曲歩行というやつになるんですけど、それに対してぐーっと足を地面を蹴って押して伸びるように歩くっていうのが伸展歩行という分類に入るんですけど、この伸展歩行が股関節にすごく負担がかかると。で、屈曲歩行は寝た時の例で分かるように股関節に負担がかかりにくいというのが分かりますね。で、こんな感じで上げていけばいろいろあるんですよ。その他にも、強い衝撃がダメだから地面を蹴ってグッと押しちゃうと股関節に衝撃がいくからダメだとか、あとは膝を内にねじ込むと股関節も内にねじ込まれて、それが股関節の人にはよろしくないとかはあるんですよ。で、それをやらないのがゆるかかと歩きなので、そういう面でもゆるかかと歩きはいいとは言えるんですけれども、それを総称して全部ひっくるめて言うと、一番足の構造上負担のない自然な歩き方をするからという言い方ができると思いますね。では具体的にどうすればいいのかですけど、ゆるかかと歩きを習得するというのが結論にはなるんですけど、その前にそもそも本当にそれで楽になるのかなというのをちょっと確認してもらうために、一度試してみていただきたいのが、股関節しんどい人は歩くたびに特にしんどかったら分かりやすいんですけど、両膝をねちょこっとだけ曲げるんです。本当にちょこっとです。伸びきらない程度、ちょんと、だから一番伸ばしたのが100とすれば95とか90ぐらいで十分ですね。ちょんとだけ膝を伸ばして、それ以上を伸ばさないで歩くっていう、もうだから最初に曲げた設定をおっしゃって、そのままそれ以上伸ばさないで歩くっていう歩き方をしてみていただいたらいいんですね。コツはその状態から足踏みをして、足踏みしてる時も膝を伸びきらないようにして、そのまま出ていく感じですね。それで歩くと、その時点で股関節のしんどい人はめっちゃ楽なんですね。なんでかというと、伸びきる時に伸展するのと突き上げがあってしんどくなるんでね。で、最初に膝をちょんと曲げておくと、曲げるまでいかないですよ、ちょんと抜くぐらいですけどね、とくと、それがその歩いてる間に伸ばさんとこうと思うと難しいけれども、ちょんと抜いといた状態で歩くと、もうそこが一番伸びたとこというふうに設定しておくと分かりやすいんで、一度それでやってみていただいたらいいんじゃないかなと思います。そうすれば、あ、確かにこの方が股関節に負担かからないな、それが確認できたら、その延長線上にゆるかかと歩きがあるので、私たちの提案しているゆるかかと歩きレッスンという動画を見て、ゆるかかと歩きを習得していただくといいんじゃないでしょうかね。いかがでしょうか。実際にゆるかかと歩きを導入しただけで股関節が問題なくなるという人は結構いるんですよね。なぜかというと、自然治療があるから、普段の歩き方が股関節に問題を作ってただけで、それがなくなると自然治療の分だけ体が改善して股関節が大丈夫になるということはあり得ます。もちろん先天的な部分とか事故でやった部分もあったりすると、その分があれば、その分までは治らないということはあるかもしれないですけど、どちらにしても股関節にとって負担のかからない歩き方というのはすごくプラスになるということですね。ぜひ取り入れてみてください。